ょっとさやを急がないとまた授業くれるやんか。あんまり遅刻ばっかり してたら単位もらわれへんで。わかってるってなな。僕の名前はさやお。難波大学に通う大学3回生。こんな感じなの。さっきの彼女はこの春から同じゼミになったナナ。うん。夏休みゼミの飲み会で仲良くなり、なんとなくいい感じになってんねんけど。もうちょっとさやお、何を一人でブツブツ言ってんの。もう私さっき行くで。プンプン。ちょナナ、ちょ待ってって。もう待って。おお、さや、久しぶりやな。また相変わらず八方斎定食か。毎日毎日は飽きへんな。お前久しぶりとちゃうわ。夏休み終わってからどんだけ経ってると思ってんねん。全然授業に行けへんし。大丈夫や、体鍛えてるから。関係ないわ。いや、それよりお前奈々ちゃんとどうなってんの。え、ゼミの飲み会で二人だけでよろしくやりやがって。さぞかし楽しい夏休み過ごしたんやろな。まあな、結構楽しい夏休みになりましたわ。一緒に映画見に行ったり、花火見に行ったり、うん、海も楽しかったな。渚で一番可愛いのはやっぱナナやったな。言うてくれんな、羨ましい。おい、ほんでナナちゃんとどこまで行ってん。どこまでって何が。何がやれんがな。ほら、恋愛の ABC や。 ABC ABC クリッシュアップナイター自分で言うてどうすんだそれ。え、お前しょうもないごまかし方してるってことは、お前まだ何も進んねえんな。聞く、お前図星やないか。ほんま勇気のない男やで。キスぐらいせえや。そこそこ付き合ってたら二人きりになる時とかあるやろ。そこで相手の目見つめてやな、ぎゅーっと抱きしめるんや。そしてぶっちゅうや。さやおさん、さやおさん、やめろって気持ち悪い。いや、ななちゃんもきっと待ってると思うで。あれ、私に興味ないんちゃうかなとか不安に思ってるかもな。そんなことないわ、興味はあるがな。実はさ、今日ナナの家に行くねんけど、なんか両親の帰りが遅くなるみたいなことを言ってて。え、お前はそれビッグチャンスやんけ。もしかしたら A だけじゃなくて ABC フレッシュアップナイター。何なんそれどうしたんそれ急に。わからへん俺も。まあまあ今日初めてのキスかもしれんしな。頑張りよさやお。それにしてもナナちゃんの唇どんなんかな。そして授業を終えた僕はナナの家に行くことになったのです。いくら両親が外出しておらへんとはいえ、彼女の家に行くのに手ぶらってわけにもいかへんよな。安いよ安いよ果物が安いよ。お、果物か。手土産にもちょうどいいかも。おじさん、ちょっとお土産に持って行きたいんですけど。お前か、なんかでか、お土産かなんかでか。いや、あの、彼女の家に行くんですけど、家の人にお土産を。若いのに兄ちゃん、ええ心がけやな。きっと相手のご両親も喜ぶと思うで。いや、まあ、あの、ご両親は外出してて遅くまではいないそうなんですけど、一応なんか持って行かへんと思って。お、ということは彼女と家で二人きりってか。兄ちゃんやるやないか。チューするんか兄ちゃん。いや、まあ、はい。男やったら根性決めていかんかい。なあ、彼女の部屋で二人気になるんやろ。そしたらな、目じっくりと見つめるんや。そしたら向こうが瞳を閉じてくるわ。そこでぶちゅうや。ぶちゅうして向こうが浮き出てくれたらな、そっからはもうガバーや。いや、おじさんおじさん、興奮しすぎですって。早く果物の盛り合わせください。そうか、ごめんやで兄ちゃん。ちょっとあの、おまけしとくわ。あの、すだち。あ、すだち一つ。その代わり頑張るんやで。なあ、はい、頑張ー行くやな兄ちゃん。ありがとうございます、うん、じゃあ今日は絶対決めてやります。決めたれ決めたれ、頑張ー行ったれ。山田、あ、ここやな。こんにちは。あ、さやおくんいらっしゃい。家すぐにわかった。うん、なんか変なピーマンの置物あたし、すぐわかったわ。あれ、さやおくん、それ何持ってきたん。あ、これお土産のフルーツの盛り合わせ。お家の皆さんでどうぞ。あ、フルーツ。フルーツか。え、フルーツ嫌いやったっけ。いや、そんなんじゃないけど、ありがとう。どういたしまして。DVD も借りてきたし、一緒に見ようよ。じゃあ、私の部屋で見よっか。いい雰囲気や。いい雰囲気や。ナナの目も、トローンとしてきた。今ならきっといける。夢がチャンスや。ナナちゃん。え、何？目をじーっと見て、じーっと見て。ナナちゃーん！
今帰ったで。ナナおるか。え、今日家の人遅いんじゃなかったん？あ、ごめん、さっきお父さんから連絡があってさ、フルーツがいっぱい売り切れたから早く帰れるって。え、フルーツがいっぱい売れた？ナナおるか、どこや。ナナ、部屋におったんか。あれ、お父さん紹介するね、彼氏のさよくんです。おーおーおお、さっきの果物屋のおっさんやん。これめっちゃ気まずいやん。いやでもガッパー行け、決めたれって言ってたお父さんやしな、きっと許してくれるよな。ここは気を取り直して。こんにちは、お父さん、僕山本さやおです。お前はガッパー行ったんか。いや、まだです。ガッパー行かなあかんで。ななほな